共に初タイトルを狙うベガルタ仙台対川崎フロンターレの準決勝第1戦。初のベスト4進出となった仙台、開始3分いきなり決定機が訪れます。クリスラン得意の左足でしたがジャストミートできません。ビッグチャンスを逃した仙台ですがここから攻勢をかけます。9分西村のシュート、15分には西村のスルーパスから仙台に再び決定機、しかしこれをハチスカ痛恨のトラップミス。さらに23分、今度はコーナーキックから再びハチスカにチャンスが訪れますがチョン・ソンリョンの正面。なかなか攻勢が実らない仙台、しかし迎えた24分でした。高い位置で奥野がボールを奪うと最後は西村から石原、ついに川崎ゴールをこじ開け仙台が先制します。その後ディフェンダー椎橋が負傷交代となった仙台でしたが33分、奥野のワンタッチヒールで抜け出したハチスカから最後はクリスランが決めて川崎を突き放すと、今度は前半終了間際川崎のミスに乗じクリスランが抜け出すとチョン・ソンリョンに倒され PK を獲得します。これをクリスランがきっちりと決め仙台が前半で大量3点をリードします。このままでは終われない川崎、後半から上里を入れて4バックに変更すると47分エドワルドネット、その後はなかなかチャンスを作れない川崎でしたが迎えた72分でした。中村健吾のコーナーキックを奈良がニアで合わせアウェーゴールの1点を返します。一方これ以上の失点を免れたい仙台、しかし石原がこのプレーで2枚目のイエローカードを取られ74分退場となります。数的優位を生かしたい川崎、87分中村健吾のクロスに小林優、これは惜しくもクロスバーに阻まれますがアディショナルタイムでした。家長のクロスを小林優が折り返すと最後は途中出場の知念慶、終了間際知念のプロ初ゴールで大きなアウェーゴール2点目を奪った川崎、終わってみれば3対2、仙台が辛くも第1戦を勝利しています。